私たちで衣装を作るのか。うん、次のライブ衣装みんなで作るって。マジかよ、私たち素人だぞ。大丈夫、気合でなんとかなる。気合で衣装作れるわけないだろ。なせばなる。適当言ってんな。まあいいや、衣装の構造を考えなきゃいけないんだったよな。そう、どんな衣装にするか、モチーフとかイメージ画とか、ああいうの描かなきゃいけないのか。あった方が衣装のイメージしやすいと思う。ああ、私あんまりそういうの得意じゃないんだよな。任せて、私得意。本当か。できた、衣装のイメージ。おお、で、全然わかんねえ。なんだこれ。これはアリサ。これ私なのか。似てねえ。っていうか衣装わかんねえし。衣装はちょっと上手に描けなかった。そこ描けなきゃダメじゃね。まあ教室で喋ってても進まないし、帰りながら考えるか。衣装どうしよう。全然イメージ湧かないよな。みんなとお揃いなのは決まってる。お揃いね。まあいいんじゃん。どんなのがいいとかある。どんなのって言われても衣装なんて考えたことなかったし。リミとか得意そうだけど。あ、リミのお姉ちゃんのバンド参考にすりゃよくね。グリグリの衣装すごくかっこいいもんね。ああいう感じので私たちらしいモチーフ入れたり。いい、ポピパらしさを入れるのすごくいいだろ。それぞれ意見出し合ってモチーフとか決めてさ、それで作っていけばいいよな。うん、いいと思う。あとは好きな色とか。ああ、色いいな。メンバーそれぞれ好きな色使うのも個性あっていいかも。アリサは何色が好き。そう言われるととっさには思いつかないけど、そうだな、紫とか結構好きかも。ならアリサは紫にしよう。衣装は絶対スカートが可愛い。そうか。おたえは何色が好きなの。私、あ、空。空？青ってこと。スカイブルー、海、ブルーハワイ。わかった、青ってことだな。じゃあ答えは青。はい、決まり。衣装楽しみ。早く来てライブ出たいな。まだ作ってもねえけどな。でもまあ確かに楽しみではあるよな。うん、衣装作り頑張ろうね。
と、ポピパのみんなは